エモエモ。こんにちは、エモコです。今回はイラストの線画を綺麗に描く方法を紹介します。線画が綺麗だとそれだけで絵が上手に見えますが、線画を描くのが苦手でなかなか上手に描けないという人もいると思うので、今回はクリップスタジオペイントの機能を使って誰でも簡単に綺麗な線画が描ける方法を紹介したいと思います。デジタルでお絵描きするときは、レイヤーという透明の紙みたいなものに線や色を描いて重ねていくのですが、クリップスタジオペイントには、ラスターレイヤーという普通のレイヤーと、ベクターレイヤーという線画を描くのに特化したレイヤーがあるので、今回はベクターレイヤーを使って綺麗な線画を描く方法を紹介します。こうして描き比べてみても見た目は変わらないので、普通のラスターレイヤーに線画を描いてもいいのですが、ベクターレイヤーは線画を描くのに特化しているだけあって、線画を描くときに便利な機能がたくさん用意されているので、使わないのはもったいないということで、綺麗な線画が描けなくてお悩みの人は、よかったら参考にしてみてください。それでは行ってみましょう。ベクターレイヤーの便利なところその1、拡大してもぼやけない。ベクターレイヤーに描いた線は大きさを変えても線がぼやけず綺麗に拡大できるようになっています。例えば絵をもう少し大きいサイズで描けばよかったという時に、1から描き直さなくてもそのまま拡大すれば線が綺麗なまま拡大できるようになっています。ベクターレイヤーの作り方は、普通のレイヤーを作る時の右隣にある四角い箱が入ったアイコンを押すと作れます。画面サイズが小さい場合、ベクターレイヤーのアイコンが表示されないことがあります。そんな時はレイヤーの左にある3本線をクリックして新規ベクターレイヤーを作ります。試しに普通のレイヤーとベクターレイヤーでそれぞれ線画を拡大してみると、普通のレイヤーは拡大すると線がぼやけてしまいますが、ベクターレイヤーの方は線が綺麗なまま拡大できます。ただベクターレイヤーは塗りつぶしや色を混ぜることができないので、線画はベクターレイヤー、色塗りは普通のラスターレイヤーという風に使い分けるといいと思います。ベクターレイヤーの便利なところその2、ベクター用消しゴムが使える。線画を描いているとはみ出したところを消したくなることがあると思いますが、ベクター用消しゴムを使うとはみ出したところをペンで触るだけで簡単に消せるようになります。例えば紙の毛先のはみ出したところを消したいときに、普通の消しゴムだと消さなくてもいいところまで消えてしまうことがありますが、消しゴムツールでベクター用を選んでプロパティのベクター消去を交点までに設定すれば、はみ出した線だけをきれいに消すことができます。髪の毛が重なっているところなど細かくて消しにくいところもペンで触れるだけで簡単に消せるので、すごく便利です。線がはみ出すことを気にせずに描けるようになるので、線画を描くスピードもかなり速くなると思います。ベクターレイヤーの便利なところ、その3、線の修正が簡単。普通のレイヤーは線を1本修正したいときに他の線と重なっていたりすると消したり選択するのが大変ですが、ベクターレイヤーなら簡単に修正することができます。ベクターレイヤーで線画を修正する方法は、操作ツールを使う方法と線修正を使う方法の2つあるので、順番に紹介していきます。操作ツール、オブジェクト。操作ツールを使うと線の位置や大きさを1本ずつ調整できます。例えば上手な線が描けたのに位置が少しずれてしまった時に、操作ツールのオブジェクトを選んだ状態で調整したい線をクリックすると青い四角が出てくるので、点がないところをドラッグすると移動できます。ちなみにこの点のところへカーソルを移動すると回転させたり拡大縮小できます。何本かの線を同時に操作したい場合にはシフトキーを押しながらクリックします。選択した状態でデリートキーを押すと削除できます。大量の線を選択するなら、オブジェクトの透明箇所の操作の中にあるドラッグで範囲指定して選択とオブジェクトにチェックすると、ドラッグするだけで複数選択できるようになります。選択範囲で囲って変形移動させるよりも簡単なのでおすすめです。
線を移動するときに小さな点をドラッグすると線が変形してしまうので、点がないところをドラッグして移動します。この小さい点は制御点といって、少し線を伸ばしたり線の形を変えたいときは点の方を選んで移動します。線の形を細かく調整できるので、ミニキャラのように整った線で丁寧に描きたいときは特に便利だと思います。制御点が多すぎてうまく修正できないときは、線修正のサブツールにあるベクター線単純化で制御点の数を減らすと点を動かしやすくなります。制御点には丸と四角の2種類あって、丸い制御点は曲線に、四角い制御点は角張った線になります。なので曲線にしたいところが四角くなっていたら、制御点のツールプロパティにある角の切り替えを選択して制御点をクリックすると、角張った線から曲線に変えられます。次は細かい線の修正ができる線修正ツールを紹介していきます。線修正のサブツールでよく使うのが線幅修正です。この機能を使うと、ベクターレイヤーに書いた線画の線の太さを後から自由に調整できます。線を細くするか太くするか選んだ後、修正したい線をなぞると太さを変えられるのですが、例えば光の当たるところを細く、影に近いところは太めに調整すると立体感のある線画になったりするので、線の太さにメリハリをつけたいときにおすすめです。ペンの筆圧だけで線の強弱をうまく調整できれば、後から線の太さを修正する手間が省けていいのですが、それができるようになるまでは線の太さを後から変えられる線幅修正を使うといいと思います。次はベクター線つなぎを紹介します。できれば1本の長い線で滑らかに描きたいけど難しくて途切れてしまった時など、線と線のつなぎ目の隙間をきれいにつなぎたいという時に使うのがベクター線つなぎになります。線の隙間を閉じたい時とか、線をつないで滑らかにしたい時に2つの線の端っこをなぞるとつないでくれます。うまくつながらない時は線つなぎの数値を上げてもう一度なぞるか、制御点の移動で線の端を近づけてからベクター線つなぎでつなぎます。接続部分が不自然になってしまう時はベクター線単純化で制御点を減らして整えます。ここまでベクターレイヤーは線の修正が簡単という話をしてきましたが、修正しすぎには注意してください。線修正をやりすぎると線画に時間をかけすぎてしまったり、整いすぎて手書きの線の魅力がなくなったりしてしまいます。ちなみに、もし間違えて普通のレイヤーに線画を描いてしまったら、レイヤー変換でラスターからベクターへ変換できます。試しにラスターからベクターへ変換してみたら、線がちょっとガタガタしているかなというぐらいの差で割と綺麗に変換されてびっくりしました。線修正ツールで整えたら綺麗になりそうなので、アナログで描いた線画をベクターレイヤーで使う時にも良さそうです。というわけで、いろいろと解説してきましたが、ベクターレイヤーは他のお絵描きアプリにはついていなくて、ベクターレイヤーが使えるだけでもクリップスタジオペイントを使う価値があるんじゃないかってくらい神機能だと思うので、皆さんもぜひ使ってみてください。今回紹介したクリップスタジオペイントのベクターレイヤーを使いこなせば、すごく綺麗な線画が描けるようになると思うので、よかったら参考にしてみてください。この動画が参考になったよという人はチャンネル登録や高評価、コメントなどしてもらえると動画を作る励みになるので、よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。